です。早稲田祭終演後のプリスマイルさんからのお礼メッセージになります。11月6日、2年ぶりに早稲田祭キャンパス屋外ステージとして、ももきゅんさん、プリスマイルさん、夏目坂46さん3社によるコラボステージの実現です。ももきゅんさん、プリスマイル、プリスマさん、夏目坂46さん3社によるコラボステージのセットリストの内容になります。コラボステージの出演メンバーの皆様です。こちらは単独のセットリストになります。単独の出演メンバーの皆様です。今回、早稲田祭のプリスマイル・プリスマさん単独ステージとコラボステージの観覧方法についての詳細が告知されていらっしゃいました。6日、小野記念講堂で開催されましたプリスマイル単独ステージは、入場チケット並びに企画、観覧チケット両方とも必要な内容になっていらっしゃいました。同様に6日開催されました早稲田アイドルフェスティバル20213社合同ステージについても、入場チケット並びに企画、観覧チケット両方とも必要な内容になっていらっしゃいました。